こちらがおそらく指せているんではないかと思ったんですけども、やっぱりそこから勝ちに至るまでの大変さをやっぱり痛感させられましたですね。ありがとうございます。続きまして、本日の立会人を務められました塚田九段にこの総括をお願いします。はい、そうですね。矢倉の本当に本格的な戦いになりまして、簡単に言うと筒香が強かったですね。あと筒香が実は森下九段の将棋のように見えてきて、本当森下九段が相性を指して勝つというのが、理想だったんですが、筒香がなんか森下流の将棋を指して勝ったという感じですかね。強かったです。長時間ご視聴いただきまして、ユーザーの皆様どうもありがとうございました。50万という視聴者数でして、非常に後半戦に入りまして注目度が高まっているんだなということを実感いたしました。また毎局のことなんですけれども、本当に素晴らしい対局場、ご準備いただきまして、本局に関しては屋外の、いろいろ設営ですとか大変な面が特に多かったと思います。本当に関係の皆様、ドワンゴ様、ご尽力に深く感謝をしております。どうもありがとうございます。将棋の方はですね、非常に本格的な将棋だったと思うんですけれども、美しい棋譜を残したいというその103の、気持ちが、結果となってその実を結んだ一局だったのかなというふうに感じました。森下九段の方はおそらく何度もですね、意表を突かれる手というのがあったんじゃないかと思うんですけれども、特に傍から見ていますと、有休明けの4四金と打った手が非常に印象に残りまして、そのあたりで多分疲労もありまして、少しミスが出たのではないかというふうに感じました。これで負け越しという結果になってしまいまして、最終局まだ残っていますので、どういう結果になるかわからない状況で、屋敷九段にはご健闘を、期待しているんですけれども、この結果、将棋連盟として厳しく受け止めております。その最終局、第3回電脳戦第5局でボナンザと対戦します、屋敷伸之九段から意気込みをお願いいたします。そうですね、来週、いよいよ、ポナンザと戦うことになるということですけど、やはり今回のですね、塚田対森下九段の対局は、本当、中盤のねじり合いが長く、そうですね、将棋のなんていうんですかね、奥深さや何かいろんな要素が楽しめた一局という、森下九段にとっては残念な結果でしたけど、視聴者の皆さんにもそういう将棋の素晴らしさや奥深さが伝わったのではないかと思いますので、来週の私の対局も、しっかりと準備をしていい将棋を指したいと思っております。お疲れ様でした。先ほどもちょっと伺いましたが、ちょっと補足のような感じで伺わせていただきます。まず103、昨年も電王戦に出られまして、それから今回ということで、ソフトの進化というか、この間の進歩、もししてるとすれば、どんなところが進歩してるのかというのをちょっとお聞かせいただければ。印象の話になるんですけれども、終盤がちょっと強くなったんじゃないかなって思います。関数を変えました。それによって多分その終盤力の強化っていうのが図られたんじゃないかなって思っています。それはやはりちょっと昨年、語れはしましたけど、何かその反省点があって変えたということなんでしょうか。そうですね、昨年は終盤で読み抜けがあって、一気に逆転されてしまったり、元から逆転という状態ではなかったのかもしれないんですけれども、そういうようなことがあったので、今年はそういうことにならないようにと考えていました。自分に情熱を持つことができましたので、非常にいい機会だったと思っております。どの程度、先ほどちょっと伺いましたけど、11月か12月にソフトを受け取られて、どのような研究をどの程度されたというのはございますか。最初のソフトの時ですね、持ち時間がそんな長くない、10分とか20分、秒読みも30秒で、1日何番も指してたんですけども、新しいソフトを11月の末にいただきましてから、
結構疲れるんですよね、やりましてから。それでコンピューター同士でやってるのを、見ているという状態がだいたい1ヶ月ぐらい、続いておりました。それでだんだん日が近くなってきたので、特にも年が明けてからこれはやっぱりもう自分もやらねばならないだろうとは思ったんですけども、なかなかやっぱり一番指すと厳しくてですね、そんなに何番も指すというわけではなかったんですけども、まあ、ちょうど大阪の豊島さんの将棋を見終わった後なんですけども、まあ、5時間1分の設定で、まあ、大体序盤から中盤の入り口ぐらいまで、20番余り、ここ、4日ぐらいで指してきました。それで、はい、塚野の弱点というか、弱点というのはちょっと、はい、言い過ぎかもしれませんけど、特徴というのは先ほどちょっと終盤粘りの話をされましたけれども、はい、序盤から終盤まで、はい、どのようなソフトだなという印象を。そうですね、私が指した中では、まあ、大体10局のうち矢倉が7局から8局で、角換わり将棋が、まあ、1局か2局、あと、まあ、例えば3手目7六勝4歩に5六歩と突くのが、まあ、1局ぐらいかなという割合だったんですけども、序盤で良くなってもやはり勝ちに至るまでがものすごくやっぱり大変だなというふうには思っていました。今日も、まあ、今日も、まあ、おそらくこちら良かったのかなと思うんですけども、そこから具体的な、勝ちに結びつけるまでがやはり容易じゃないというのが実感ですね。まあ、矢倉は森下九段お得意の戦法なんで、まあ、ある程度今日のような将棋は経験が終わりだったと思うんですけど、そうですね、はい、それは途中までは生きたという感じはありますか。そうですね、まあ、私の方が4五歩の位を取られて一歩損というですね、通常ではかなり後手が損だというふうに思われがちな格好なんですけども、4六歩と垂らす手が発見されましてですね、おそらく後手の方がいけるんではないかなというふうに、まあ、思われていると思うんですね。それで私も、まあ、練習では今日の将棋は指したことがなくてですね、まあ、本番で初めてなんですが、まあ、4六歩と打ってこちらが悪いはずはないんだがなと思いながら指し進めていたんですけども、やはり、あと一押しがなかなか容易ではなかったなというのが実感です。 ありがとうございます。それでは最後に塚田九段に昨年第4局を担当されて、はい、今年立ち会いにということをお祈りになって、はい、まあ、プレイヤーの立場からという見方と、まあ、横から見る立場と両方経験されたんですけれども、はい、まあ、2つを通じてどのような今日は感じを持ちますか。そうですね、第3回の今回、まあ、こういう結果になっているんですが、第2回に比べて、まあ、私の勝手な印象なんですが、ソフト自体が強くなっているんじゃないか、全体的にですね、平均的に。だからやっぱり第2回も大変でしたが、第3回いくら条件が良くなったといっても大変だなと思ってましたし、ですから、まあ、残念、本当勝ってほしかったので残念なんですが、もうちょっと別のメンバーでというか、何かしら将棋でも考えていかないといけないと思っています。私はちょっと残念ということです。はい、ありがとうございました。はい、局を通して一番驚いた、はい、つかなの手として驚いた手というのはやっぱり有給明けの4四金です。はい、はい、ではその4四金の直前の形勢判断というかはいかがでしょうか。はい、正直言いまして、まあ、角金交換の得ではあるんですけども、やっぱり不存が大きいですので、実は、まあ、有給の少し前に、まあ、9四歩と突いた時なんですけども、まあ、人間ではちょっと怖くて9六歩は受けてこれないだろうと思っていたんですね。でもコンピューターなので平然と受けられたらどうしようかなっていうのがあったんですよ。ところが、まあ、9六歩に7八玉だったんで、まあ、それだったら、まあ、まあ、指し方が人間と似ているもんですから、9五歩と端を詰めておいて、まあ、まあ少なくとも悪いということはないだろうと思っていたんですけども、4四金と打たれて第一感ずいぶんありがたい手というか、それならなるとかなるだろうと思って8五桂跳ねたのが、大変まずかったですね。はい、でその、まあ、今回の電動戦は去年に比べるとだいぶ人間棋士側にとっては条件としてはだいぶ改善された状況の中だったと思うんですが、それでもやはりソフトが勝ち越したということはやはり相当ソフトが強くなったと考えてよろしいんでしょうか。あるいはそのソフトのどのあたりが進歩しているのかというのをどなたかお答えできる方がいれば。
そうですね、第2回と第3回で、ソフトを比べますと、まあ、私第2回の前回のソフトも今回の5つのソフトも、まあ、全て実際に見てますし指してますので、明らかに強くなっているということは感じます。ただその進歩がどれぐらいっていうふうにちょっと表現することは難しいんですけれども、まあ、特にツツカナというソフトは昨年もすでに非常に強かったんですけれども、今年さらに勝つのが大変になっているなということは非常に感じました。で、まあ、対局のルールに関してですね、まあ、確かに棋士側に非常に改善されている、まあ、というかこれ以上は難しいというルールかもしれないんですけれども、まあ、それでも負けてしまったということは当然それだけコンピューターが強い、まあ、逆に人間がもっと勉強して立ち向かわなければいけないということだと思います。中で指すときもやっぱりなかなか良くなってから勝ち切るというのが、まあ、先ほど申しましてものすごくまあ難しいというのがやはりあるんですね。で今日の展開も、まあ、2八角と打たれた手があるんですけども、まあ、必ずそうやって辛抱してくるだろうと思ったんですね。その展開ならやはりこちらがいけてるんではないかとまでは思えるんですけども、やはり、まあ、今日も、まあ、私のは良かったと仮定すればなんですけども、まあ、勝ち切ることができなかったなというのが、まあ、思うところなんですね。コンピューターが戦うというつまりその人間対人間のルールを人間対コンピューターに適用するのではなくてですね、人間対コンピューターのルールを作ってそれでやるべきではないかなというのをやはり、まあ自分も、随分指してみてから思うところですね。ありがとうございます。いえいえ、少し言うとどういうことを考えなんでしょうか。端的に言うとですね、人間はやっぱその読みで勝負するわけなんですが、読みというのは極めてその不安定な存在でですね、やっぱりまあどうしてもミスやあらが多いですし、錯覚や見落としも多いので、私は公平に考えて人間側もバンコマを使って戦うべきではないかなと思いました。私もここ、まあ、4日ぐらいで、まあ、5時間1分の設定で、まあ、実際にバンコマを使って指したんですけども、バンコマを使って指すとこちらも間違えないんですよね。バンコマを使ってというのは、はい、まあ対局の本番の盤の傍らに自分 の、はい、研究用に、はい、自由に動かしができる盤を、はい、駒を用意して、はい、それで戦ったらどうかという、それで、まあ、自分も秒読みでもやってみたんですけども、まあ、秒読みというかちょっともう分読みになってしまうんですけども、1手15分でやってみるとまず間違えることはなかったですね。はい、そのルールで私はやる、まあ、そのイベントとして成り立つかどうかというのは別問題なんですけども、そのルールが最も、まあ、公平ではないかなと。つまり人間の方にだけそのヒューマンエラーがあると。例えば本譜私8号桂飛んだ手がまあ非常に短絡な手だったんですけども、当然僕は銀は8八に引くもんだとばっかり思ってたもんですから、強く出られてまあ愕然としたわけなんですけども、やっぱりそういうのを検討しながらやってるとまず見落とすことがないものですから。まあ、47歳で戦われて、はい、という点ではいかがでしたでしょうか。いや、やっぱり充実してましたね。はい、久しぶりにやっぱり将棋に対してこう気持ちが熱くなったというか燃えました。はい、まあ、先ほどのまあルールの話とは別としまして、やっぱりなんかこう戦ってるんだなという実感がありました。はい、最後も、まあ、本譜5四角打った局面でパッと見つまないんじゃないかと思ったんですね、こちらの王様が。それでしかしやっぱ考えてみるとぴったり詰むんですよね。よく読んでるなと、頭が下がりました。はい、いや5四角で一瞬詰みが分からなかったので、しかしやっぱり考えれば考えるでやっぱりまあ、ソフトがやったので当然詰めたと思ったんですけども、私はパッと見は分からなかったのでしばらく考えてなるほど詰みなんだということを、まあ、感じまして、やっぱりすごいなと思いましたね。はい。